なぜ旋盤加工を学ぶときに経験豊富な職人が人参を渡すのか。そしてこういう、この人参である形を削れたら基礎は合格だと。最初に職人は図縁を見せる。人参を使って手の動かし方を教える。もしこの人参を思い通りの形に削れるようになれば、金属の精密部品加工も一気に理解できるようになる。注意してみてほしい。職人は2種類の刃物を使っている。一つはフックナイフ。もう一つは、旋盤用のバイト。やがて、人参がみるみる形を変えていく。そして短時間で、2つのひょうたんのような形が完成する。この技術、あなたなら習得するのにどれくらいかかるだろうか。